Chapter 1你好吗？一打招呼。一早晚寒暄。早安。おはようございます。早啊。おはようっす。你好，白天。こんにちは。你好，晚上。こんばんは。晚安，睡前。おやすみなさい。有人吗？ごめんください。啊，春子，欢迎欢迎，请进。あ、春子さん、いらっしゃい。どうぞお上がりください。打扰了。お邪魔します。我回来了。ただいま。回来啦。おかえりなさい。二初次见面的问候。幸会。はじめまして。初次见面，我是铃木，请多关照。はじめまして、鈴木です。どうぞよろしくお願いします。彼此彼此，也请多关照。こちらこそ、どうぞよろしくお願いします。